こんにちは、防災タイムズです。西川さん、おはようございます。よろしくお願いいたします。お願いします。今日はですね、今梅の木を見ておるんですけども、今ちょうど時期的に、お手入れをしてくれるということなんで、西川さん、一つよろしくお願いいたします。はい。はい。じゃあ早速お願いします。梅は今ね、この時期になると大体このような姿になってるんですが、はい、このまま秋まで放っとくと、枝が太ったりまたは懐枝がなくなったりしてひどい状態になりますから、はい、これから葉刈りまたは針金で、形を整えながら将来に向けていくということで作業をしてまいります。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。まずですね、大体の木姿が前にね、過去に一度もうやっておりますんで、大体の姿はできてるんですが、このまんまではということでね、やるんですが、長いね、こういうもう立ってる枝とか強い枝、今外していきますのでね、これをまず整理することから始めようと思いますね。梅はね、この時期にいろいろやってしまわないと、あとできなくなりますんでね、先月、5月から6月にかけて、いろいろな作業が梅できますからね、いいと思いますね。はい、ただこれから作業しますから、花はもう期待しませんので、期待しないということは、花を咲かせようとはいう考えはないので、まず木作りをしてしまうということで、作業してますんで、当然来年はもうおそらく花咲かないと思います。それでこれね、花がついてるかついてないかっていうのは秋にならないとよくわからないというふうに思われてる方いらっしゃるんですが、このね、梅の表面なんですね。これを触って親指で触ってザラザラしてると花芽がつかないんです。花芽のついてる葉っぱっていうのはツルツルしてますから、親指でこの梅の葉の表面を触ってもらうと分かるんです。これはもうツルツルしてません。ザラザラしてます。これはもう花芽つきません。こういう状態では。そういうふうに見るんですか。そうです。だから今の状態でも他の梅はうちの梅でももう花芽がついてるんです。やはりそれは梅のこの葉の表面を触るとツルツルしてるんですよね。これが判断基準になってますから。そういうことなんですか。だから今の時期でも判断ある程度できるんです。そんなこともね、ちょっと知っておかれるとね、自分の梅をこう触ってみられると、これで花芽が確認できるのかということが分かっていただけるんじゃないかなと思いますね。でね、しばらくここでちょっと水不足か何か起きてたのかなと思われる節があって、ちょっと枝枯れがね起きたりしてるんですよね。別にそんなことはこの枝が枯れてるからダメだということじゃなくてね、ちょっと肥料不足があったのかなと思うんですね。やはりもう春になったら梅はどんどん肥料やってもらった方がいいんですよね。でもう昔からよく言われるんですが、梅の肥料が一番効くのはやっぱり春先なんですね。だから3月過ぎた頃、3月半ば過ぎて暖かくなり始めた頃から肥料をどんどん置いてもらうとね、すごく規制の乗りが早いんですよ。だからこれちょっと葉の枝もちょっと今痩せてるんですよね、肥料不足で。ちょっとね、かわいそうかなというようなところもちょっと木を見てね、見受けられるんですよね。この木は多分甲州野梅なんだと思うんですがね、花あんまりされたことないかもしれないですね。過去の私が扱う前の過去のことはちょっとわからないですがね、過去の方が最短かもしれないですね。手つかずで持っていらっしゃったから枝が太かったんですよ。やはり花が咲く時には枝太りますからね、枝がこう細くなってくると花芽つかなくなりますから、つきにくくなるんですよね。当然こうやって葉刈りをすると余計花芽がつきにくくなるんですがね。だから葉刈りをしたり、葉切り葉刈りという作業があるんですが、これをどうしてするかっていうと、やはり花を求めてるわけじゃないんですね。木作りに専念するために葉切りというものをやっていくわけですよね。花を咲かせたかったらあんまり剪定とか強い葉刈りをしてしまうと花芽がつきにくくなる場合がありますので、花を咲かせたい場合にはあんまり葉刈りとはしない方がいいかもしれないですね。
そうするとでも木の姿ができなくなりますけどね、こう暴れてしまいましてね、やはりどちらを選定するかっていうことなんですよね。木作りっていうのはね、両方は選択できませんから、木作りに専念するのか、花を見たいために、やっていくのかという判断は、まあその方その方の判断のもとにやっていくしかないんかなと思います。でもね、梅持ってらっしゃる方からすると、花の咲かない梅じゃなっていう方もいますからね。でもね、やはり花に目的持ってしまうと、どうしても木作りがおろそかになって木の姿が崩れたりしますから、やはり私なんかはやはり長い間梅好きでやってますけど、花よりも木姿作る方が楽しみでやってきちゃいましたから、あんまり梅の花っていうのは見てこなかった経緯はありますね。今だからもうこうやって今葉刈りしてるんですがね、これをするとやはり花芽はつかなくなるんですよね。その代わり葉芽が多く出ますから、葉芽が多く出るってことは葉刈りをした枝の付け根に新芽を葉の芽を持ちますから、それが葉の状態だな、葉芽から小枝に変わっていく枝になってきますから、まず葉芽を出さないことには枝できませんから。だから花ばかり咲かせてると、梅っていうのは枝がどんどん先へ伸びていってしまうんですよね。それから追い込むっていうことは非常に厄介な面倒な話になってしまいますんで、時折花を見ないで葉刈りをしてあげる、数年に一度それを繰り返すことで随分梅の木の姿を維持するってことが可能ですから、毎年花咲かせるっていうふうに考えない方が木の姿は維持できるんじゃないかなとは思います。どうしてもね、皆さんもたれく花をね見たくなりますんでね、その気持ちもわからないわけじゃないんですけど、どうしてもそれを優先してしまうと木の姿がね悪くなってしまいますから、やはりこうやって葉を取ってあげると枝が見えてきますから、枝が見えるってことは木の姿が見えるってことなんですよね。そうするとこの次何をすればいいのかっていうのは非常に分かりやすくなりますから、やはり相当この木は肥料不足が響いてますね、今木を見るとね。春の肥料ってやっぱり梅にとっては重要ですね。肥料不足があるとどうしてもこういう弱い葉になってしまってますね。肥料はこれからでもねやってもらえばいいんですけれども、過去にやってほしかったんですよね。これ葉の大きさがねまばらなんですよね。小さい葉に大きい葉に極端にまばらになってしまってるんですね。これ木に力がない証拠なんですよね。力があるともっと葉の勢いがあって葉の力がもっと一定なんですけどね、やはり相当肥料不足が効いてるんですね、これ。葉が痩せてるっていうのは葉の厚みがないんですよね。薄っぺらな紙みたいな葉の状態でいるんですよね。元気のいい梅の葉っていうのは厚ぼったいですから、葉がこれはもう本当に薄くても痩せちゃっててっていう栄養失調の状態の葉の形なんですよね。普段からそういうところもちょっと葉を触ってみてね、葉が厚ぼったければ元気がいいんだな、薄い時は肥料不足なのかなってことをやはりこう判断基準として、見てもらえれば分かりやすいかと思いますので、皆さんちょっとこれからね梅の葉っぱを観察してみてもらえば分かるんじゃないかと思いますね。梅の葉刈りは元気が良ければ2度ぐらいまではできますからね。この痩せてる木だと2度まではとても木耐えられないでしょうけれども、元気のいい状態のものでしたら2度ぐらいは平気で葉刈りしても2番目の葉が出てくるということはありますから、そういう力のある木ですと非常に小枝ができやすくなりますね。やはりこういう痩せてる木っていうのは小枝ができにくいんですよね、痩せすぎちゃってて。2回葉刈りができるっていうことは、はい、何月、西川さん状況を見ると何月に1回目入りますか？そうですね、私の場合は新芽が葉になってから、はい、葉が固まった直後に始めます。だからそれは個体によって違いますから、何月ってことじゃないですけど、まだ早いもので5月へ入ってから、5月の10日ぐらいにはもう一度できるんじゃないかなっていうような気がしますよね。
まあ4月でもいいんですけどね、これは地方によって暖かい場所にお住まいの方はきっともっと早い時期に葉になるでしょうから、とても5月なんて言ってないで4月のうちにどんどんできる場合もありますから、それはそれでいいと思いますね。前回の動画の撮影の中でやはり私も梅の葉刈りしてますから、それはやはり4月にやったのかなと思うんですが、それはもうしっかりもう2番目が葉になってますから、だいたいまあ早ければ3週間ぐらいで2番目の葉が出てくるんですがね、まあだいたい1ヶ月見てればだいたい間違いなく2番目の葉が出てきて育ちますから。今日は、6月の、今日8日ですか。8日ですね。はい。今この状態だと6月に入ってこれを作業を行うともう今回はこれで。まあこの辺がもうギリギリなところじゃないですかね。はい。はい。できる作業のね。でこれでやったからって日陰置いてしまうと、で2番目出なくなりますから。まあできればね日向へ置いていただくということが必要だと思います。まあ、こうやってやってくるとねだんだん枝が見えてくるんですよね。やはりこういう枝が見えてくると次の作業を何すればいいかっていうのが見えてきますけど、葉がいっぱいついてると枝の動きとかそういうものは全然確認できないですから、さあ何をすればいいのってことになってしまうんですよね。まあ、お客さん方もね梅を好きな方がいらっしゃって葉刈りしたりいろいろなことをして、楽しんで月作りしてる方が随分いらっしゃいますからね、非常に梅っていうのは強いもんですから、なかなか、まあ、枯らそうと思って枯らす人はいないですけどなかなか枯れるってことは少ないと思うんですね。ただやはり根詰まりしたりとか条件が何かあったりすると枝枯れはする場合が結構ありますよね。やはりそれはどっか管理上の問題なのかなとは思われますけれども、まあそのぐらい梅っていうのはでも強いですからね、耐えますよね相当なことに。まあやはり梅なんかやってみると作りやすいもんでね、なんかその辺で持ち壊しちゃったような梅なんかあるとね作ることが楽しくてしょうがないっていうそんなところが梅には随分ありますね。過去に一度枝作りしてありますからね、枝のねもうあんまり立ち枝っていうのが少なくてねいい状態でいますね。まあ今回これギリギリでしたね。手入れをここで怠って来年つったらもうちょっと手を入れづらい状態に入っていってしまったんじゃないかなというような気がしますよね。まあ雑木の場合特にそうですけどね、毎年毎年気をつけていただかないと2年も手つかずで放置しちゃうともうちょっと取り返しつかなくなる場合がありますからね、雑木の場合特に気をつけていただきたいですよね。こんなところでね、一応、まあ、大雑把な葉刈りという形でね、やってみたんですがね、やはりちょっと痩せてますよね、木がね。痛々しいというかこれあれなんですよね、やはり葉の状態っていうのは健康状態のいい葉の梅と一緒に並べてみてもらうとよくわかるんですがね、ちょっと健康状態としては痩せてるという栄養失調みたいな状態なんですよね、これね。葉刈りと同時に今その枝も多少追い込みをかけてしまうという。そうですね、まあ、枯れてる枝も同時に今ね、取ってますしね、やはり追い込めるところは追い込んでいくと、葉刈りしますと、葉芽持ちますからね、脇芽必ず持ってくれますから、子供作業をしないで、花を咲かせたまんまで秋まで持っていくと、懐枝が全部なくなって、先端の葉芽しかなくなって、懐枝がなくなるということにつながってしまうんですよね。
だからやはり梅の場合は花を見るということも楽しみの一つなんですが、こういう葉刈りを作業をすることによって懐に小枝を作る、また枝を作るというふうに考えていただいたのがいいのかなというように思って、作業をしています。私持ってる梅は過去にそういう作業の繰り返しのもとにやってますから、非常に懐の枝も随分持ってますしね、よく枝の先端行って、芽が出ちゃって懐の枝ないんですよっていう芽が見受けられますが、それはもう葉刈り等をしてない木にそういうものが見られます。まあそれと同時に花を咲かせるとそういう結果が出てくるというのが梅の場合には言えるんですよね。だから梅の花を見るということも必要なんでしょうけれども、咲かせ方または、咲かせる量いろいろ考えながらこう管理していくということが大事なんじゃないかなと思われますね。非常に梅っていうのはでも作りやすいもんですから、作業をね一度今度経験してみられれば、こういうことを結果として、言ってたのかなっていうことが分かってもらえるのかなというような気がしますけれどもね。これ西川さん、梅たるものすべてこの作業は行いますと。そうですね、梅の場合は種類に関係なくやること可能ですよね。できれば時期的にはもう少しね早い、やっぱり5月とか4月、先ほど話しましたように季節時期によってまた場所によって葉の出方が違いますからね、その地域に合わせてやっていただければいいんじゃないですか。この辺はねちょっと寒いですから、春先の芽吹きの状態が遅い場合がありますからね。だから暖かい方の地域と一緒にするわけにはいきませんよね。西川さん、ハサミを入れてるところをちょっと見せていただければ。どこで葉を切ってるんですか？葉はですね、こういう葉の軸の付け根を少し残して切ってるんですよね。ここでね、これをね、葉切りじゃなくて葉刈りですからね、こう軸を残して切ってる。そうするとこの軸の付け根に葉芽が来ますから、それを待ってるわけですよね。こうやって取ってあげるってことですね。軸を少し残してね。大体はこんな感じで今ね、葉刈りが終わったところですがね。これが今度樹幹部になるのかなというような形で今残してあるわけなんですがね。すっきりしてね、枝が見えてきましたよね。こうなると非常に枝の配置等が分かりやすくてしやすくなる、形が取りやすくなるということになってくるんじゃないですか。先ほどね葉がついてる時には姿が全然見えなかったですけど、大体この幹筋だとか枝の動きっていうのが見えてきますよね。こうしますと強いもう過去にやってますから、太い針金で枝を配置するとかそういうことはあんまりない必要がないんじゃないかなというような気がしますよね。ある程度ハサミ作りという段階に入ってますから、ただ跳ねてる枝はやはりハサミだけでは無理ですから、針金を多少かけて配置をして作っているというふうなことで、対応ができるんじゃないかと思ってやってきますから、これからね。昔はねこの上生きてたんですよね。でもこれじゃ盆栽の姿としては成り立たないということで、上を取ってしまって、この下にあったこの立ち上がりのいい動きがあったんですよね。これ下枝の立ち枝だったんですけど、これを利用することで中品が作れるんじゃないかなということで、発想を変えたわけですよね。それと同時にやはり数年経ってる間に肌が荒れてきて、非常に持ち味のいいものに変わってきました。非常に魅力ある木にこれからなってくるんじゃないかなというようなことが木に現れてきてますよね。じゃあちょっとね、これからちょっと針金を引いて作業に入りますのでね。